皆さんこんにちは、にゃせよ編集長マジです。今日はミセンの見どころについて3つ語っていきたいと思います。はい、やっとミセンがネットフリックスで見れるようになりました。めでたい。いや、ほんまにめでたい。なんて言っても私ミセン大好きで、ネットフリックスで見れるのを楽しみに生きていたわけなんですが、やっとご紹介できます。ミセンがどんなドラマかっていうと、プロの棋士、囲碁の棋士ですね、棋士を目指していたチャングレがプロになれなくてバイトの日々を送っていて、ひょんなことから総合商社のインターンにコネで入社できるようになったんですね。やっぱりコネ入社っていうと当たりがひどいって、まあ、総合商社ってね、なかなか入れる場所じゃないですし、特に韓国では学歴っていうのがすごく重要視されるので、グレの場合は学歴もないし社会人経験もないからスキルもないしできなかったんですよね、いろんなことが。まあ、コネ入社っていう風にみんなにも知られてしまい、いろんなところからきつい風当たりを受けながらどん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 成長していく様子が描かれているドラマになります。こちらの見どころをですね、今回3つ私の方で考えてみましたので、シェアしていきたいなと思います。それではどうぞ。まず一つ、新入社員の成長っていうところがポイントになってくるんじゃないかなと思います。グレ以外にもたくさんの同期たちがいて、その同期たちの成長模様っていうのもあのドラマの中では色濃く描かれていきますし、その成長とあと仲間との関わりっていうところも大きなキーワードになっていきます。特にその学歴もなくスキルもないグレがじゃあどうやってそんな社会で生き延びていくのかっていうところが重要な部分となっていきますので、ぜひチェックしてみていただきたいなと思います。そして2つ目は岡町の愛ということで重要人物です。グレが主人公かと思いきや、裏の主人公は岡町なんじゃないみたいな風に思えるぐらい、なんか癖があるんだよね、好きになっちゃうっていう感じなんですけれども、岡町っていうのはワーカホリックで良きお父さんでもある。グレには厳しさ9割1優しさみたいな感じの方なんですが、なんか本当に人間らしい人で愛情深い人だなっていう風に感じられて、岡町いなかったら物語どうなってたんだろうって思うぐらい重要な人物になっていますので、皆さんもチェックしていただけたらなと思います。お顔もですね、かなり怖そうな顔してるんですが、実はめちゃくちゃいい人っていうギャップもあり、見た人半分以上はもう大好きになってるんじゃないかなって私は勝手に推測をしております。ではラスト3つ目、ミセンといえばどんなドラマって聞かれた時に、きつい、重い、しんどい、きつい、重い、しんどいっていうキーワードが見どころになるんじゃないかなと思います。なぜかっていうと、このドラマただの成長物語じゃないんですよ。韓国の社会問題だったりだとか社会情勢にも合わせて物語が展開されていくので、容赦なく悲しかったり苦しい場面っていうのがどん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 出てきます。特に前半はもう本当にね、心やられるぐらいの暗さ、そして暗い、そう暗いの、めっちゃ暗くて、例えば最近で言うとスタートアップとかってもう前向きに希望、夢、若者みたいな感じのドラマだったと思うんですけど、こちらはもう本当に暗くて孤独で、他者とは、会社とは、社会とはみたいなテンション、本当にそんなテンションで物語が進んでいくので結構しんどいですね。だからあのミセンで検索していただくと、多分重いとかミセンしんどいとか出てくると思うんですよ。でもそのしんどさや暗さっていう影の部分があるから最終回の良さが引き出てきますし、ミセンだから描けることっていうのがあったんじゃないかなと思います。でミセンっていうのはあの物語のタイトルにもなってるんですけど、囲碁で弱い石のことを指していて、じゃあそれって何を表してるのっていうことだったり、じゃあグレってどう生きていくの、人間ってどうやって生きていくの、若者はこれからどのように人生を進んでいくんだろうっていう、こう皆さん一人一人の人生を考えさせられるようなドラマになっているんじゃないかなと思いますので、皆さんぜひ、重いしきついししんどいけど諦めずにぜひ最後まで見ていただけたらなと思います。特にの祝日だったりお休みの時に見ていただけたらいいんじゃないかなと思いますので、ぜひ未成もチェックしてみてください。ということで、個人的な見どころ3つ今回紹介させていただきました。未成の見どころ1つ目、新入社員の成長、2つ目は岡町の愛、そして3つ目はきつい、重い、しんどい、この3つになります。ぜひ皆さんも未成楽しんでください。そしてぜひ感想もお聞かせいただけたら嬉しいです。本日もご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録と高評価お願いします。そしてインスタグラムとツイッター、トゥーユースでもノートやっておりますので、ぜひ遊びに来てください。それではまたお会いしましょう。アンニョン。